となりましたので、ただいまから4月19日火曜日のイースターチャペルアワーをご一緒に始めましょう。最初に賛美歌を皆さんで心の中で歌いたいと思います。コロナ禍感染防止のために、本当は歌いたいんですが、今日は心の中で歌詞を目で追ってください。賛美歌493番1節2節前奏から始まります。新約聖書のマルコによる福音書16章1節から8節。安息日が終わると、マグダラのマリア、ヤコブの母マリア、サロメはイエスに油を塗りに行くために香料を買った。そして週の初めの日、朝ごく早く日の出とともに墓に行った。そして誰が墓の入り口からあの石を転がしてくれるでしょうかと話し合っていた。ところが目を上げてみると、あれほど大きな石がすでに転がしてあった。墓の中に入ると、白い衣を着た若者が右手に座っているのが見えたので、女たちはひどく驚いた。若者は言った。驚くことはない。十字架につけられたナザラのイエスを探しているのだろうが、あの方は復活なさってここにはおられない。ご覧なさい、お納めした場所である。さあ行って弟子たちとペトロに告げなさい。あの方はあなた方より先にガリラヤへ行かれる。かねて言われた通り、そこでお目にかかれる。彼女たちは墓を出て逃げ去った。震え上がり、正気を失っていた。そして誰にも何も言わなかった。恐ろしかったからである。ここまでです。続いてお祈りを捧げます。皆さんは手を組んで目を閉じてお祈りの言葉を聞いてください。そしてお祈りの最後にご一緒にアーメンと唱えてください。祈りましょう。愛と恵みの源である神よ、
苦難と失望の中にある者に寄り添い力づけてくださる主よ、あなたの尊いお名前を褒めたたえます。神よ、あなたは十字架につけられて殺されたあのイエスを3日目に死からよみがえらせ、天に上げ、そして御そばへと迎え入れられました。そのにわかには信じがたい出来事を人々は復活また昇天と呼び、キリストイエスの弟子の群れである教会はそのことをキリスト教の信仰の核として約2000年にわたって語り継いでまいりました。私たちは今キリストの復活を記念する礼拝としてこのイースターチャペルアワーをあなたの御前でお捧げしております。どうぞここに集う私たちの目と耳を開かせ、純真な心を持ってこの時を過ごさせてください。そしてすべてを失って死なれたあのキリストイエスにあなたが手を差し伸べられ、再び命を与えられたように、私たちがこの先苦難に直面することがあっても、また今この時苦しみを抱えていたとしても、あなたが愛の御手を持って立ち上がらせてください。イエス・キリストによってお願いいたします。アーメン。それでは今日は、名古屋新生教会の牧師をしておられる足立正樹先生にお話をしていただきます。お話のタイトルはお墓から生きていく現場へです。ではお願いします。皆さんこんにちは。めっちゃ近いこんにちは。今日はイースター週間の礼拝ということで、先ほどお祈りいただけましたけれども、イエス・キリストの復活の出来事について話したいと思います。僕はクリスチャンでさらに牧師ですから、毎年このイースターを過ごしているんですけれども、でも実はですね、いまだになんかよく分かっていないですね。それは何かというと、イースターっていつもですねキリストの復活をお祝いしているんですけれども、じゃあ一体イエス・キリストが生き返ったことで何が喜びなんだろうとか、どんな意味があるんだろうとか、何を僕たちにそれをもたらしてくれたんだろうとか、それがですね分かっているような分かっていない、毎年なんだろうってそういうふうに思っているような感じです。でもそれもある意味当たり前で、なぜならですねキリスト教の世界においてもイエス・キリストの復活をどう受け取るかというのは本当に定まっていなくて、いろんな理解受け取り方があるんですね。そもそも死んだ人が生き返ったという話ですから、もう分からないのが当たり前なのかなって思います。というわけで今日はですね、僕が受け取っているイエス・キリストの復活の出来事について話させていただきたいと思います。この間ですね、ある本を読んでいたらこんなエピソードが書かれていました。1960年頃の話なんですけれども、あるですね養護学校、知的障害を持っている子が行く学校ですけれども、養護学校に K 君という障害を持った男の子が入学しました。 K 君は言葉が喋れないので、あーとかギャーとかですね、そういう言葉しか言えません。またおしっこのタイミングを知らせることもできないから、おむつもつけたままでした。毎日タオルを持ってですね、しゃぶってばかりいました。実はこの K 君、前の年にも養護学校の先生から、ぜひうちの学校に来てくださいって声をかけていられていたんですけれども、お母さんはこの子が行ったら、迷惑をかけるばかりだから、断ってたんですね。おむつも取れてないし。でも次の年になってまた先生が来てですね、ぜひどうぞって言われて背中を押されて、入学したんだそうです。ただ学校に行っても K 君はですねタオルをしゃぶってばかりで、こうゴロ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 転がっているばかりでした。
そこで先生は考えました。どうやったらケイ君に成長を促していけるかなって。で、先生が考えたことは、朝の時間にケイ君と手をつないで体操をしたりかけっこをしたりですね、そういう時間を、遊ぶ時間を持ったんだそうです。それもただ先生が一方的にギュッて掴むんじゃなくて、いい塩梅で掴んで、ケイ君が行きたい時の方向を力を感じられる、あるいは先生が行きたい方向を伝えられるような、そういう握り方をして、過ごしていたんだそうです。その後ケイ君は先生とだけではなくて、お友達ともだんだん手をつなげられるようになり、そして遠足にもみんなで行けるようになり、さらに何年か後にはお友達に向かって自分から手を差し出すように、手をつなごうって差し出すようになっていったんだそうです。そのK君の成長を目の当たりにしたお母さんにも変化が起こりました。障害を持っている子どもたちから成長の機会を奪ってはならないんだ。どんな障害を持っている子どもたちも、同じように他の人たちと同じように成長していく権利を持っているんだ。そういうことをですね、社会に伝えるためにお母さんも発信していく人になっていたんだ。そんなエピソードが書かれていたんですけれども、僕はそういうエピソードを聞くと、何かイエスの復活の出来事と響き合っているように感じるんです。もしそのケイ君が行った外に行ったら迷惑かけるだけだからといってですね、中に閉じこもっているだけだったら、ケイ君は人と手をつなぎ合う喜びとか、遠足に出かける喜びとか、そういうことを知ることはなかったわけです。お母さんもずっと我慢して耐え続けなければなりませんでした。でもある学校や先生、友達と出会う、そこで体験が与えられる中で、何かが新しく開かれていったんですね。ここでちょっと先ほど読んでいただいた聖書のイエスの復活の出来事に目を向けてみたいんですけれども、この女性たち、イエスには男性の弟子たちがいましたけど、女性の弟子というか従っている人たちもいましたけれども、その女性たちが十字架で死んでですね、お墓に入れられたイエスの遺体、死んだ体に油を塗りに朝早く行きました。ユダヤでは死んだ人に油を塗る習慣があります。でそこから話が始まりました。ユダヤのお墓っていうのはですね、山の斜面のようなところにこう横穴を掘ってですね、そこにこの遺体を入れて大きな石でドンと蓋をするんだそうです。それでですね、そういう形ですから、彼女たちはこの朝お墓に向かっている時にですね、でっかい石どうしましょうって話になりながらこうお墓に行ったわけですね。私たち動かせないわあかんって感じで行きました。彼女たちにとってイエスはもう先ほども言ったように死んでしまった人です。当たり前です。十字架で彼女たちはイエスが苦しんで死ぬのを見てたんですね。遠くから確認してるんです。生きている時はイエスって人はもう本当に多くの人たちを言葉とか行いで癒したり助けたりしていましたが、今はもう動くことがなくて、暗くて冷たいお墓の中にですね、遺体が置かれていて、もうあとはもう腐っていくだけ。彼女たちはせめて大好きだったイエスの体に油を塗ってあげたいと思って、いて出かけたわけです。でもですね、神様は彼女たちが全く想像もしてなかった出来事を用意していたんです。彼女たちがお墓に行ったら、道でですね、石どうしましょうって話してた石がすでにですね、脇にゴロンって転がっていたんです。そして彼女たちが驚きながらお墓の中に入ると、なんか見たことも会ったこともないですね、白い衣を着た若者が座っていて、その若者から、イエスはここにはいないよ、お墓の中よく見てみな、空っぽだよ、あの方は復活したんだ、生き返ったんだ、そういう言葉を聞くんです。ちょっとざっくばらんに言いましたけど、そしてイエスの弟子たちのところに行って伝えてくれ、イエスが生き返ったこと、そして生きているイエスとガリラヤって場所で会
えるんだよっていうのを伝えてくれっていうふうに言われたんです。皆さんもこれから聖書を読むと分かると思うんですけど、ガリラヤってどういう場所かっていうと、ガリラヤというのは生前のイエスと弟子たちの活動の中心だった場所です。あるいは生活の本当に基盤があった場所です。今日の題にもしましたけれども、まさにイエスと弟子たちにとって生きていた現場です。つまりこの若者はですね、ここであなたたちの生きている現場にこそ生き返ったイエスがいるんだ、イエスと会えるんだよ、だからそこに行きなさいっていうふうに言ったということだと思います。これがイエスの復活の朝に起きた出来事です。マリアたちは重くて自分ではどうしようもないと思ってた石がどけられているのを見ました。それから空っぽの墓を示されて、イエスはこんなところにはいないよ、あなたたちの生きている現場にこそイエスがいるんだよっていうふうにイエスのいる場所を言われ示されて、お墓に向かってたんですけれども、その暗く冷たいお墓の世界ではなくて180度向きを変えて、人がですね、もうすったもんなしで生きているその世界に向けて歩みを起こしていくように導かれたんです。先ほどですね、障害を持った K 君とお母さんのエピソードを紹介しましたけど、実は僕にもですね、閉じられた世界から開かれた世界に背中を押されたような経験があります。少しだけちょっとお話しさせていただきます。僕が30歳の頃のことなんですけれども、その時僕は北海道の 北東部にあるですね、中標津という小さな町で酪農ヘルパーという仕事をしていました。酪農ヘルパーっていうのはですね、牛、乳牛飼ってる人は365日世話があるので休めないので、観光総裁の時とかにですね、酪農ヘルパーに頼んで牛の世話をさせるんです。で、なんで僕がですね、その北海道でそういうことをしてたのかといいますと、僕は東京生まれなんですけれども、それまでの人生の中でちょっと話す長いから言わないんですけど、本当にいろいろあってですね、もう自分が嫌になっちゃってて、人生が怖くなっちゃってて、遠くの北海道に逃げたんですね。本当にその時の自分を思い出すと、自分で自分のことが大嫌いでですね、信じられないで、感覚としてですね、なんか自分が触れたらですね、その自分が汚いものが人や物に移っちゃうような、そういう感覚があったのを覚えています。そんな状態でですね、中標津の町で暮らしていたんですけれども、まあ、悩んでばかりで、ダメだダメだって自分を暗く見つめてばかりいてですね、苦しい日々でした。で、ある日曜日ですね、僕はその町の外れにあったですね、教会に初めて足を運んでみました。そこはですね、小さい教会なので牧師を雇えないので、牧師もいない小さな教会です。で、普段はカセットテープに録音した牧師の説教を聞いて礼拝を守っています。でもその日はたまたま僕が行った時はですね、近くの、まあ、近くって言っても北海道でめっちゃ遠いんですけど、近くの大きな町から牧師が来ていて、お話をしてたんですね。で、礼拝が始まって牧師のこういう説教の時間もですねあったんですけど、まあ、僕その時も悩みある少年ですから、少年じゃないおじさんですから、自分のことでいっぱいいっぱいになってて、話なんて全然聞いてないでですね、こうやってたんですね。その時にですね、突然ですね、めちゃくちゃでっかい声が教会の中に響いて、騒ぐな、まだ生きている。もっとすごい、前回今ちょっと恥ずかしいから抑えちゃってましたけど、本当にすごい声で、騒ぐな、まだ生きているっていう声がですね、響いた。それはその牧師の声だったんですね。何騒ぐな、まだ生きてるって、何のこっちゃ分かんないと思うんですけれども、少し説明するとこのですね、言葉はですね、聖書の中に出ている話で、ある若者がですね、建物の3階で聖書の話を聞いてるときに居眠りしちゃって3階から落っこちて死んじゃうんです。で、周りに人が集まってきてですね、こうガヤガヤしてるところにパウルっていう人がですね、そこに行ってですね、その周りの人たちに向かって騒ぐな、まだ生きてるっていう場面があるんですけど、その場面なんです。で、その牧師はそのパウロになったつもりで
なんかよくわかんないんだけど、バカでっかい声でその言葉を言ったんです。で、今、でも不思議なんですけれど、その時にですね、思えたんですね。思えたっていうよりも、実感として感じたんです。あ、俺、まだ命があるんだ。まだ生きてるんだ。で、今までずっとですね、この殻の中でですね、うじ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 閉じこもってダメだダメだって暗闇ばっかり見てたんだけど、その時初めてですね、まだ命がある、まだ生きてるんだっていうふうに、前思えたんですね。で、それからですね、不思議と生きる力が湧いてきて、もう一度前を見て生きていこうと思ってですね、今こんな牧師という仕事をさせてもらってます。これもですね、僕にとっての小さな復活の出来事だったのかなというふうに感じています。さて最後になりますけれども、僕はですね、イエスの復活の出来事っていうのは今から2000年前のですね、遠いパレスチナの地で起きた出来事だけではないと思っています。私たちの人生の中でイエスの復活の出来事は起きていくのだと信じています。私たちの人生にはやっぱり自分ではどうにもならないですね、大きな石がドンと塞がっているような時もあるし、暗くて冷たい墓、お墓の中にですね閉じ込められてしまっているような時もあると思うんです。3年目に突入して今まだ終わりが見えないコロナの状況もそうだし、また新たに起きている戦争の悲しみもそうです。また本当に山積みの地球環境の問題があります。本当にですね、いろんな壁に囲まれていてですね、嫌になっちゃうんですけれども、今の状況もそうかなと思います。でも聖書は、それで全てが終わるわけではない。イエスの復活の出来事を通して伝えています。自分ではどうすることもできないような大きな石が解けられる時が必ずある。暗い墓に光が差し込んでですね、風がファーッと吹き吹いてきてですね、外の世界が開かれていくことがある。そして、私たちの生きていく、生きている場所にこそイエスが一緒にいている、一緒にいてくれるんだ。だから大丈夫、信頼して歩み出していきなさい。そんなメッセージがですね、今日のこのイエスの復活の出来事には込められていて、私たちの背中を押してくれているのだと思います。ありがとうございます。一言お祈りします。神様、世の中にあるいろんな出来事や自分の身近にある出来事の中で、まるでお墓の前にいるように自分を閉じ込めたり、暗い状況になったりすることが私たちにあるかもしれません。ですが今日の聖書にあるように、イエスは私たちと共に生きていくために復活してくれました。それはどんなに力強くて、そして安心できることなのか、私たちにどうか示してください。私たち一人一人に与えられている生きていく現場、生きている現場を大切に歩んでいくことができるように、私たちを力づけてください。このお祈りをイエス・キリストの御名によってお祈りします。アーメン。それではチャペルニューズの内容に従って少しだけアナウンスをさせていただきます。開いて右側一番下のところですね、次回のチャペルアワーの予告が書かれています。4月26日火曜日、次週ですけれども、同じこのあそこの間201教室、次週はですね、聖歌隊音楽コミュニケーションクラブ
ぶっちゃけ聖書研究会というそういうグループがあるんですけども、それによる、チャペルコミュニティの活動紹介です。とても、楽しいお話が聞けることでしょうと期待しています。そしてイースタージャペルアワーはですね、セットでも22日の金曜日に行われます。皆さん瀬戸の方に行かれる機会は多分ないと思うんですけども、そこでも同じように礼拝が行われていることをぜひ覚えて過ごしてください。そして、その裏側のところにはインビテーションツーチャペルということで、次週以降のチャペルアワーの予告がですね、書かれていますので、ぜひ、またお世話になってください。以上でアナウンスを終了とさせていただきます。それでは、もう一度賛美歌を心の中で歌いましょう。493番の1節2節です。これで本日のチャペルアワーを終わります。それでは皆さん感想文が書けたらですね。